藤岡自身はね、やっぱり、勝負をちょっと避けているような印象に見えました。角中との首位打者争いをしていますが、また外に構えた2人、3人差。藤岡自身はね、やっぱり、今中島空振りしましたよ、はい、結局フォアボールです。